皆さんお元気ですか？カカカチョップのソフです。今ね、隣で洗濯機回ってるから音が鳴っちゃってるけども、気にしないでちょうだい。今日はね、いよいよこちらドーンとボトムサンド、これをテトラオドンミュールスのみかんさんの水槽に導入しようと思います。まずはね、これ洗わないといけないから洗面所にやってきました。では開封をしましょう。オペ入ります。チェチェチェンチェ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 ン、ジョキジョキ切りました。はい、ザザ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 ッとザザッと。それでは洗っていきます。そしてこれぐらい汚れてます。ほらね。今日ね、初めてヘッドセットのシステムを使ってみました。これ映るアングルとか難しいよね。うまく撮れてんのかな。で、研ぎ洗いしたら砂が沈むのを待ち、汚れが浮いた水だけを流します。そして再び水を入れて洗います。3回目。いや、これは結構回数いるんじゃないかな。この後、水槽へのこの砂導入の動画に移ると思います。それでは水槽の方へどうぞ。まずは飼育水をプラケースに移します。今これろ過器もすべて止めていますね。汚れが舞っちゃうんでこれぐらいでいいかな。さて、ここからみかんさんに移動してもらいます。はい、スリムネットしなり SS ですっぽり入る。はい、入った。はい、OK だね。それから水草もよいしょみかんさんの方に移します。それから、この水作8コアミニも移動します。さらにこのよいしょね、流木も移動です。このラムズちゃんたちもちょっと避難させとかないと砂に埋まって大惨事になっちゃうんで、ちょっとこれ流しに持って行ってキューちゃんとラムズちゃんを避けときます。で、ついでにほらね、もうへたってるんで、これストレーナースポンジスポーンって落っこっちゃうの。なのでこの前、ボトムサンドたちと一緒に購入してあります。それも新品にしてね、やろうと思います。で、新しい飼育水を作って足して完了というね、流れです。とりあえずは、砂を入れる直前の段階まで流しで作業をしてきます。はい。では、後ほど。はい。洗ってきました。さて、
これから砂を投入していきます。投入の儀入ります。ダバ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 。これでどうかな、今のところ。もうちょっとかね。もうちょっとだね。厚めに敷いてあげた方が潜りやすいとは思うんでね。まだ薄いかな。手前が薄くて奥が分厚かったりすると、手前で潜ってくれなかったりしそうな気はするんだよね。どうしてもこうね、砂が厚くて潜り心地がいいところを寝床にしちゃうと思うんでね。どっちかっていうと傾斜つけないで均等にしてあげた方がいいのかな。こんな感じでしょう。薄いところで2センチぐらいですね。見えてない、見切れてる、かぶってる。手前の厚さが2センチ前後ですね。みかんちゃんの体高が1センチちょっとぐらいなので、おそらく当座はこれぐらい砂があればいいんじゃないかなと思います。はい。では、アクセサリー類やろ過器ね、それから飼育水などを入れていく作業に移ります。さあ、こうやって水を入れていきますよ。この水はね、みかんさんたちを退避していた飼育水を入れたプラケースに新しく作った飼育水を足してあげて、その割り水を今入れてます。そうすることでみかんさんも新しい水にね、慣れる時間ができるというね。でまたこれある程度減ったら新しい水を足してあげるというね。なので避難プラケの中で自動的に水合わせができるという方法ですね。やはりベアタンクと比べて雰囲気出ますね。導入時に私は一度やらかしちゃってね、水を白濁させちゃったっていうね、苦い経験がありますが、今回はさすがにね、ろ過器はどちらも立ち上がっているようなので、ちょっと
小一時間様子見て特に異常がなければミウルスのみかんちゃんを投入するという流れでいこうかなと思ってます。それでは外掛けフィルターのスイッチオン。無事に流れてきて、見えたほら、すごい勢いで流動式フィルターが回転してます。動いてます。いやー、ろ過してくれそうな勢いですね。いい勢いだ。続きまして、水作8コアミニのスイッチオン。あれオン。あれオン。来た。あれ来た。来たー。これでしばしご歓談をじゃなかった。しばし空回しをして白濁しないかどうかの確認をしてからみかんさんを投入します。すでに流木についたラムズさんが水槽内を闊歩しているんで、避難しておいたラムズさんたちを先に投入します。投入の儀。ポチャンポチャンポチャン、はい、ポチャン。ラスト、はい、ポチャンと。まだいたね。はい。これでラムズは投入しました。あれから2時間が経過しました。ご覧のように水槽は水ピカピカです。白濁もなく良さそうな状態です。ってことでね、いよいよみかんさんを戻します。よいしょ。はい、おいで。はい、いい感じ。さあ、行きますよ。投入の儀、執り行います。はい、放流。はい。放流完了しました。またね、環境が新しくなったんで、しばらくはパニックを起こすかもしれないですね。なので、数日中はこまめに観察を怠らず、少しでも状態がおかしいと思ったらすぐに対処するのが賢明でしょうね。まずは無事に底砂を敷き終わりました。いやー、この須藤さんのボトムサンド、ミウルスの赤によく似合う砂ですね。これは潜るのが楽しみです。潜ったら保護色で忍者状態でしょうね。楽しみだ。今はね、ああやってバタバタ動いて、ここの中がどうなってんのかよく分かってねえからね、パニック起こしちゃってんけども、しばらくしたら落ち着くと思うんで、見守っていきたいと思います。本日はテトラオドンミウルスみかんさんの底砂投入でした。へっしゃー。誰か噂してんな。
シー君ど、極めましょうね。さようなら。お元気で。